どうも、エルザです。それでは、ペーパーマリオ折り紙キングやっていきたいと思います。さあ、今回ピーチ城ですね。やっと戻ってきたという感じで、味方を犠牲にしつつ、戻ってきましたが、なんか隠しアイテムあるかな？ない？ない？特にはなさそうかな。さあ、ピーチ城。とうとう来たという感じだけど、どうなるのかな？まずは、開けてみますか。やっぱ開かないよね。なぬ、鍵がかかってるのか。ピーチ城の鍵なんて一体どこにあるのかしら。あれ？ピーチ城の鍵？あー、ピーチ城の鍵はまだ見つかってないかも。そうだね。あ、まさかの、兄さん。おー、いいな、そのカート。あ、刺さってる、刺さってる。さすが、ルイジーさん。いいところに。兄さん、ピーチ城の鍵なんだけど。見つからなかった。はは嘘でしょ？ピーチ城が飛ばされた時からずっと探してたのに、結局見つからなかったよ。あの時、亡くなったピーチ城の鍵は絶対どっかにあるはずなんだけど。ルイージさん、そんな落ち込まないで。ルイージさんは、脇目も振らず、まっすぐ前だけを見て、必死に探してくれましたわ。その脇目を見るっていうのがね、大事なんだよ。わかる？わかる？脇目を見るっていうのも大事なんだからね。よそ見もたまにしないとね。まったく。ごめんよ、兄さん、そんなに叱らないで。ああ、マジか。この。そうだね。マジか。そんな、もう入れてたか。まあまあ、でもさ、あるんだよな。これでよく走れたな。さあ、ピーチ城の鍵。さあ、最後の戦いだということで、ここ刺さってたのに全然気づかなかったんだね。がはは、そんなところになったのか。心配させよって。最初からそこに、今までの黒は一体何だったんだ。結構楽しんでそうだったけどね。ルイージさんのおかげで、これまでいろんな鍵がいいところで手に入りましたわ。今回もちゃんといいところで鍵を持ってきてくれましたわよ。さすがルイージさん。まあ、それも、それほどでもって。そんなに褒められないからね。よし、それじゃあ、とっととピーチ城に乗り込むぞ。おお！ 3 人だ。おお、3人だ。まさかここに来て揃うとは。あ、じゃあセーブします。セーブしなくて大丈夫かしら。そうか。そんなあれ？なんかやばい？この先。さあ、じゃあ開けよう。もういろいろ鍵使ったからね。この辺り全部、ルイージが持ってた鍵だからね。お、懐かしのオープニングを思い出すね。二度目のピーチ城だね。我が輩はいつまでこんな体なんだ。確かに。お、ピーチ姫。マリオ、やっと来てくれたわね。嬉しいわ、嬉しいわ。ピーチ姫、よかった。無事だったんだね。あ。落ちるの早いな。さあ、こっちに来て。そっちに行くのはやっぱ下がるんだね。あれかな、ちゃんと助けに行った方がいいのかな。まあ座ろう。お、なんだ、壁がごっそりなくなってるではないか。テープで持ち上げられた時剥がれ落ちたのか。あ、なんだか、この形。ああ！そうだね、次元の狭間を見たような気がするね。あの、ルイージが挟まってたところか。懐かしい。あ、キノピオめっちゃ、綺麗に描いてもらってるな。どうしよっかな。ルイージ落ちたし、一緒に行った方がいいのかな。
落ちてダメージ受けるだけとかは悲しいことはないといいんだけど。この向こうは、ちょっと待って、今のは？この向こうは作ってないのかもしれんな。ゲーム的な話？一撃。ああ、なるほどね。ん？ちょっと待ったよ。ってことは、ルイージは、ってか、いなくなったってこと？この世から。マジで ?170 ダメ入るか。なるほどね。ルイージはもうここで終わりってことか。その助けに行かなくてもって感じだね。さあ、この先がどうなっているのか。オリー様、あなたたちを素晴らしいところに招待してくださるそうよ。ほら、行きましょう。ん？折り紙城ができたね。あれは、いつぞやの模型のまんま。へえ。ピーチ城を折り直して、本当に折り紙城を作り出してしまうなんて。あの家は本気で折り紙の世界に変えてしまうつもりですわ。てか、なんでそんなに恨み持ってんのかがわかんないんだよね。折り紙城といっても元はピーチ城だろ？ならば、オリーとピーチ姫もまだこの中にいるはずだぞ。ほれ、ぼさっとしないでさっさと行くぞ。その、ルイージ君は？いいなぁ。これ乗りたいねー。だいぶ外観変わったなー。伝説のブーツ？伝説のハンマー。そうだねー。せっかくだし。ちょっと使ってみたいよね。どんなもんかね。さあ、ここから？あら？あそこ多分引っ張らないといけないんだけど、その引っ張るための、ものが見当たりませんな。あ、動いた動いた。よし、来た。さあ、ついにだね。ちょっとお邪魔します。まあやっぱそんな簡単には入れないよね。うん。さあ、できた。威力試してみるか。おわー、つえ。これはつえーわ。46って、46ってエグすぎない？
そうか、そりゃ伝説級やな。さあ、開けていこう。さあ、ラストダンジョンどんな感じかな。マリオだ、オリー様に知らせろ。あいつら。私はマリオたちを足止めしておけと命じたはずだぞ。この臆病者の役立たずめ。ああ。懐かしいあれ。さてマリオくん、我が折り紙城へようこそ。兄上、ピーチ城を折り紙城に変えちゃうなんてもう取り返しがつきませんわ。これ以上ひどいことを続けるなら私オリビアよ、私はこの世界を折り紙王国に作り変えると言ったはずだ。その手始めとしてピーチ城のすべてを折り紙城へと折り直したのだ。さあマリオくん、この素晴らしい折り紙城を心ゆくまで楽しんでくれ。お久しぶりです。うわ、なるほどね。はあ、バレなければいいってことか。まあ後ろを向いた時だね、基本的にはね。よし、来た。ほら100ダメは痛かったぞ。よし。ただ KK は頭に角があるから伝説ブーツじゃ無理なんだよね。伝説のアイアンブーツとかそっちがいいんだろうね。よーし、音楽もだいぶ変わったね。ファイアブレス75クッパさん、さすがです。強えな、相変わらず。じゃ、念のため食べておこう。さ、髪の毛掴んで落とすと。さあ、さらにギミックは続くという感じか。引っ張ると、お、隠しブロックか。さて、これも引っ張るとお宝と。そっか、ハテナボックスもそうなるわけね。危な。1、2の3。ほい。アイスブロスもいるね。お願いしよっかな。ほい。あ、やっぱ出してっていう、やっぱそんな感じだよね。キラキラキノコ、めっちゃいいのもらったな。便利なのはライフが回復できるっていうところだよね。さ
さあ使っていこう。多分エクセレント出さなくてもいけるんじゃないかなと思ってるんだけど、さあ570、まあ高いだけやっぱあるね元値がね。もうこれですぐ回収できるからね。おルイージのカート、マリオのカート欲しいな。さささささ、ほい、あー危な、お願いしよう。まあ明日のありだけどね、もうガンガン使った方が。コインももう使いどころないからね正直。あ、それでいいんだ。そしたら、1.5 倍でしょ。キラキラブーツ試してみようか。キラキラブーツでいけるね、揃えたらね。よし。んー、じゃあ伝説のハンマー使ってみよう。さて、エクセレント。わー、49。いいね。気持ちいいね。全く画面が見えないが。よし、見えた見えた。これ引っ張って叩くと神の手だね。さ、左のあった。はい、横横横、ちょっとふあのね、たまにね、ジャイロがバカみたいに反応しない時があるんで。よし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 。さあもうちょいだね。絶対なんか転がってくるよねこういうところ。お、セーブポイント。ほう、ほほん、もうここまで来たか。でも、あ、ではもう少し楽しめるようにしてやろう。てか、後ろにオリーと、あるね。オリビアのね。あ、なんかフォールガイズにこんなやつあった。よしよしよし、スルースルー。あー、ブーメランのやつもいるのか。いけないからね。ほい、いや、ちょっと待った。
とりあえず、回したらいけるんだよね。一回回して、入れて、あ、はい。三回、あ、でも三回いけるからと思ったら違うんだよな。見よう。ほい。どんなもんです？あ、そういうことか。回して縦でっていうことね。あー、そっか。どうしてもハンマーの形のイメージが抜けるんだよね。でキラキラだったらいけるんだね。ああミスっても大丈夫。あ、エクセレントならではだね。エクセレントが倍率上がってる時だけだね。危なっ。ブーメラン最後の卑怯だなあれ。ほい。さ、お宝、お宝。まあでもさ、コインが1000コインこんだけ手に入るんだったら、っていう気はするよね。もう謎解きせずにみたいなところはあるけどね、正直ね。トン。よし。お？めっちゃクッパ置いていったけど大丈夫かな。まあ大丈夫でしょう。うん、これリセットが効くと。アイスなんだね君ね。はあ、どうかな。わかんねえな。やっぱパズル系ほんと苦手だね。回してぐるって回して、あ、回してぐるって回して、さらに回してなんだ。まあキノピオさん本当ありがたいね。まあありがたい。まあ楽しないとね。ガンガン使っていこう。でもさ、これでもお金は着々と増えていってるからね。まあノーダメージ、これで揃えボーナスがあると多分1000近くもらえるんだろうね。その上か。おう、マジで？
そういうやつ、うん、あれー、一回自動で離れるんだね。あ、掴み切れてなかっただけか。さ、これで開いた。さあここでさらに神の手を使うと。ほい、無理やりそうか、無理やりか。これも最終的にまっすぐにすると100ダメージ。100はマジでかいよね。よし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 。まあ全然回復アイテムあるからね。お？この土管は？さあ奥に行って。これはなんか叩き起こす感じか。もう早速？あ、全然見てなかったよ、マジで。あー、ちょっと大変だな。一番左にかけてみますか。一番右。あ、危ない。まあ最後当たってしまったけど、そんなことはなかったね、そこまでね。さすがにこれはね、しないとね。さすがにね。さ、キラハン。これで OK と。なんか家っぽいのができそうな感じだけど、どうなるかな。よし、ゲット。紙飛行機部隊ほぼ無視っていうね。いやー、いつぞやーね、あいつに当てられて落とされた言葉あったからね。おお、出てきた。
ああどうだ、あと言って足りないんだよね。いや、やってもらおうか。さあやっちまえ。はあ、回して落としてもう一回回すだけでいいんだ。わからんな、なんかコツつかめないまま最後まで来てるね、相変わらずね。キラブーツ、で、伝説のブーツで踏んで終わりと。さあキノピオのおかげで今回はだいぶスムーズやね。いやー、パズルは最後の最後までなかなかでしたね。最初の頃キノピオ使えねえなと思ってたけど、使えねえどころかめちゃくちゃ使い勝手がいい感じだったね。数が集まってきたからっていうのもでかいのかなー。あー、そういう感じね。さて、多分ね、これ倒さないとダメだと思うんだよね。あ、そんなことなかったね。さあキラキラキノコゲットして、さあボム兵、あ、ハリボテたちか。おたまたま叩いてみたけど、あれってことはどっかにもう一つ、あるはずなんだけど。特にへこまないしね。あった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 。よし、これで OK。ね、神の手で道を作るって感じか。出ますね。で、あら、ってことは、それだね。はいはい、2位、そういうことね。上のやつが下のを弾くからっていうことね。これ絶対出てくるよね。あ、違う。
クーパさん違う、あ、出てこないか。いや、そういうことではないか。ほい。100面ハリボテメト。あー、逸材の中ボスか。さあ、さらに登る感じだね。いやー、まだまだ続くのかな。ほい。おー、なんかオリーが若干動いてるけど。マリオだ、みんな出かかれ。やば。よし。待て待て、オリビアの方残すのか。オリーの方はそのまんまでね。いやー、せちがらいね。いやー、なんかボス戦っぽい感じになったねー、今回の。大丈夫かな、今回ボロッボロだけどね、あの謎解きはね。まあまあ大丈夫そうだね。ん？おお。まだ来るか。これ以上手間を取らせるな。私の理想とする折紙王国が、あともう少しで完成するのだ。え？この上まだ何かをしようとしてるの？もうこれ以上ひどいことはやめて。オリビア、追った私に向かってそうまで立てつくとはな。これだけ言ってもわからないなら残念だが、もう仕方ない。もう仕方ない？出てきたー王の番犬ホッチキス。かませ犬やね。マリオ、こいつだ。こいつに噛みつかれて、我が輩の体の俺が戻らなくなったのだ。あー、じゃあ、最初にカチャンってしちゃったのこれか。マジか、これが折り紙作ってたわけね。やってしまえ。なるほどね。こっちキスのシーンはどうにかして減らしたいね。あ、黒くてかっこいいって言って。噛まれたら痛いどころではすまないね。マリオさん、私恐ろしいです。あのお口の中、針がいっぱい。は、おられたペラペラさんたちはみんなあの針で噛みつかれて、元の姿に戻れないようにされてたのかも。とっても凶暴で恐ろしい文房具軍団です。マリオさん、頑張って。こいつが最初の犯人だったわけね。回って。ああ、いいか、いいか。はいはいはい。こうで。いやいや、戻る戻る。それじゃ困る。ヒント聞いて、かつ叩く。オンスイッチがないのがちょっと気になったのよね。で、針を補充するリロード中はチャンス。針の残りは口の中をよく見ればわかるぞ。大ダメージはそこで叩けと。まず嫌いアンで試すか。ハンマーやな。あー、でも叩くと落ちるね。うへ、痛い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 、それ痛い、それ痛い。針で止められて動けない。うーわ、
えぐいことするな。さあ、まだまだあるね。お、そんなもん起こる？そしたらオンにして、ちょっと髪の毛で叩くか。その口の中をね、いっぱい出してもらわんとね。よっ、握って叩く。さあ、10発分は出たけど、きつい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 。あ、ガードしてると弾けるわけか。なるほど。よし、チャージ。どっちかな、ハンマーでいくか。ちょっとね、その歯をへっしょってやる。よし、35。赤やばそう。確かにホッチキスもさ、色付きのやつあるけど、あれいいよね。うわ、今度の針は真っ赤かでさ、まるでホラーですわ。あの針、猿に痛かったらどうしましょう。痛そうだよね。ぐるーって回って、オンスイッチ押して、で、で、こうかな。ぐるーっていって、で、神の手やね。よし。ガンガン神の手で使って叩いた方がいいね。チャージするまでは連続攻撃は来ない感じだもんね。さあ、後ろやし大丈夫でしょう。さあさあ。よしよし、いい弾き。半分ぐらいか。もう一回髪の手しないと。ああ、もう次は無理か。ああ、もう一回攻撃できるの取ればよかったな。近距離の縫い付けは針2本、遠距離のマシンガンは8本。ああ、そういうことか。じゃ、遠くで止めてた方がよかったんだね。なるほど。そういうパターン考えてきたな。いやー、テンポずらすか、さすがやね。さあ、怒り状態。この状態で、ぐるーって回って下降ります。あ、違う、しくったね。最初に1本目見てない時が多いね。さあ、ガード成功。まあ、髪の手これで使えると思えば、よしとしよう。で、
さあこれで叩くとどうなるかな。ダメージが、大ダメージが出れば一番嬉しいけど、5か、あ、いや10いくね。さあもうちょい、次は金色、高精な歯やな。よえー、お次の針はマッキンキンですわ。ゴージャス。は、痛さもさらにゴージャスだったらどうしましょう。まあ、それは困るな。そしたら。ぐるーっていって、で。回るでしょ。で、こうしたら、いや2で曲がって、あー攻撃できなくなるか。そうなると地道、与えとくか。あ、いや、とりあえず4発分だね。いや、でもだいぶお疲れのようだね。ハンマー一本、あ、ジャンプね。はいはい、リロードを誘いだね。さあ、オン拾って、2回ジャンプ行こう。これも使い切っちゃおう。さらに、うわー、失敗したね。48、意外と強いだよねそれがね。まあそろそろ追い返しだよね。ってなると、こうでがベストかな。とりあえず回復して、とりあえず減らすだけ減らして、かませる回数減らさないと。ラッシュラッシュ。さあ減った。針がなければダメージゼロっていうね。さあお疲れ。この状態で、ぐるっと回ります。でいいかな。これで回って宝箱開けて、ジャンプなら多分いけるはず。
よっしゃ、よっしゃ。髪の毛ボーナスではなかったけどね。いやー、なかなかエグかったな。おい、今、我が輩の体からほぐれたような気がするぞ。確かに。マリオさん、今ならおられたクッパさんを元に戻せるかも。さあ。あ、ってことはこれで、他の折り紙兵たちもっていうことか。ほい。おー。さすがクッパさん。うわー、よくやった。あの窮屈な体におさらばできたぞ。クッパさん、大きくてとっても強そう。でもちょっとお顔が怖いです。ガハハ、若輩は泣く子も黙る無敵のクッパ様だからな。よし、マリオに折り紙娘。オリーに一発食らわせてピーチ姫を助けるぞ。うん、ちょっと待ってね。ちょっと待ってね。おい。セーブして。あー、なんとか倒せましたね。まあ、今回はちょっと切りがいいのでここまでにしたいと思います。まあ次回、ついにオリーを倒すところと、いう感じかな。ラスボス戦やっていきたいなと思います。ということで、ここまでにご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃあ、またな。